竜島と呼ばれております。この岩盤は白色凝海岩で脆く、波や風の侵食によってできた天然の彫刻でございます。左側の島が比叡山城島で、昔災害があった時、この島が比叡山城をもって売買されたという伝説の島でございます。このように堂ヶ島周辺の島々は伝説あるいは島の形をもって名付けられております。出てまいりました海が駿河湾でございます。時々大きな波が来てしぶきがかかることもございます。窓際のお客様は十分にご注意ください。なお店内は禁煙となっております。左手に並んでおります海岸線、こちらが大幕海岸または大幕岩と呼んでおります。日照り続きの時、沖合からこの海岸を見ますと、中腹の白い部分が大きな幕を張り巡らしたように見えますところからこの名が付けられております。前方左側をご覧ください。洞窟が3つ並んで見えております。この洞窟を鷹の巣洞窟と呼んでおります。昔この辺りに鷹が住んでおり、この洞窟に巣を作っていたと言われております。左上には柵がございますが、一番左の建物が沢田公園露天風呂でございます。口を開けた空洞になっており、この洞窟の中にたくさんの伊勢海老が巣を作っております。伊勢海老の繁殖地として県の条例